アメリカ時間で12月5日、次に発売される予定のスタンダード向けセット、カルロフ邸殺人事件の情報が、ウィザーズ公式配信にて初公開されました。この原稿を書いている時点で、すでに青黒家の食卓さんやハレルヤさんなどが公開された情報のまとめを出してくださっていますが、今回の動画では、それらのまとめに載っていない内容、具体的には公式配信でウィザーズ社員の方が話された内容も交えて、カルロフ邸殺人事件がどんなセットになりそうかを、私なりに考察させていただきつつ、カルロフ邸殺人事件で期待できそうなことなどを話させていただこうと思います。すでに各所のまとめをご覧になられている方にとっても、視聴する価値のある内容を目指しつつ、なるべくわかりやすくお伝えできるよう努めますので、よろしければお付き合いください。まずはじめに、カルロフ邸殺人事件の舞台となる次元、ラブニカがどんな次元かについて、ざっくり振り返ります。ラブニカは、2005年のラブニカブロックにて初登場した次元であり、その後、2012年のラブニカへの回帰ブロック、2018年のラブニカ3部作でも舞台になっており、この度、カルロフ邸殺人事件にて4度目の登場となりました。これだけの回数登場することからも察せられる通り、ラブニカは MTG 全体でも、ルミナリアと並び最も人気のある次元です。そんなラブニカの特徴ですが、現実の地球におけるスラブ諸地域をモチーフとした次元で、MTG に登場した次元の中でも高度に文明が発達しており、地面は舗装され、地平線の彼方まで背の高い建物で埋め尽くされ、森や川や山といった自然は、公園として知的種族により保護された一部を除いてほとんど存在しません。そのため、ラブニカの基本土地カードは、山、島、森などのカード名であったとしても、イラストに描かれているのは自然の風景でなく、ラブニカ特有の戦闘だったり、整備された水路だったり、であることが多いです。そして、ラブニカを語る上で何よりも欠かせないのが、2色10通りの組み合わせを体現した、10のギルドです。今画面に出している10のギルドが時には協調、時には対立しつつ、薄皮1枚の均衡を保ってきたのがラブニカ次元であり、過去のラブニカを舞台にしたセットでも、2色でのデッキ構築をサポートするようなカードが多数収録されていました。故に、ラブニカが舞台のセットを使ってのドラフトは、非常に楽しいです。機会があれば、ぜひともやってみてください。さて、そんなラブニカ次元を舞台とした、カルロフ邸殺人事件。今出ている情報から、どのようなセットとなりそうかを、私の考察も交えてお話しします。まず、カルロフ邸殺人事件は、マーダーミステリーがテーマであるセットであることが明らかにされています。マーダーミステリーは、推理小説の一ジャンルであり、一般的には殺人事件の犯人を解き明かすような筋書きであることが多く、シャーロック・ホームズなどの作品が世界的に有名です。日本の作品だと、名探偵コナンなども該当しますね。そんな、カルロフ邸殺人事件のストーリーですが、先日のウィザーズ公式配信で語られた内容によると、10のギルドの一つ、アゾリウス評議会に雇われた探偵、アルキストプロフトが、二人の助手と共に、ラブニカで発生している、目的不明、単独犯か複数犯かも不明な連続殺人事件の犯人を探す、というものとのこと。そして、その二人の助手のうちの一人がプレインズウォーカーの、ケイや、MTG の過去のセットで何度も登場したキャラクターで、おそらく、カルロフ邸殺人事件に収録されるプレインズウォーカーカードは、このケイヤになることでしょうね。そしてもう一人がなんとびっくり、エルドレインの森、イクサラン失われし洞窟から引き続き登場する、ケランです。今、MTG のストーリーは、領海路編と呼ばれる一連のストーリーの真っ最中であり、領海路編を描いたストーリーには、ケランは毎回登場するようです。時事作、サンダージャンクションの無法者にも出るでしょう。新しいケランのカードは、これまでのことを考えて、本体が白、出来事が青の当事者カードとなると見て間違いなさそうです。そして、先日の公式配信では、事件の関連人物として、9人の人物を列挙していました。おそらくですが、この中に犯人もいそうです。具体的には、ラクドス所属、虐殺少女、リミーア所属、エトラータ、ギルドム所属、クレンコ、ゴルガリ所属、アイゾーニ、ラクドス所属、ジュリス、イゼット所属、カイロックス、セレズニア所属、トルシミール、ラクドスのギルドマスター、ラクドス、ボロスのギルドマスター、オレリアの9人で、カイロックス以外の8人は過去のラブニカのセットでカード数見の基地の人物ですが、イゼット所属のビーアシーノの人物であるカイロックスは、今回初登場の人物です。きっとこの9人はカード化されるでしょうね。そしてもう一つ、ウィザーズは、
カルロフ邸殺人事件が殺人事件をテーマとするセットだと強調して、容疑者候補の人物も公開しているのに、肝心の殺されるのが誰なのかについて頑なに言及しません。おそらくなのですが、殺されるのは過去に3回もカード化されているオルゾフの現ギルドマスターテイ・サカルロフでしょう。根拠としては、そもそもカードセット名がカルロフ邸殺人事件であることと、公開済みのカルロフ邸殺人事件のコレクターブースターのパッケージには手がかりを握りしめて地面に倒れている人物の手が描かれており、その服の袖がテイサのものに見えるからです。とはいえ、殺されるんだったら今後テイサは登場しないのかといえば、そうとは思えず、テイサの所属するオルゾフ組は死者の幽霊を操るギルドですので、テイサは今後も幽霊になって出てくるかもしれませんね。ここまではカルロフ邸殺人事件のストーリーや登場人物について主に語ってきました。次にカルロフ邸殺人事件に収録されるカードでどのようなメカニズムが登場するかについてです。現時点でカルロフ邸殺人事件の収録カードが30種類ほど公開済みです。そこからわかることを話します。まず、探偵というクリーチャータイプが新登場するようです。マーダーミステリーにぴったりのクリーチャータイプですよね。探偵というクリーチャータイプを参照して何かするカードもすでに公開済みです。どんな部族シナジーがあるか今から楽しみです。おそらく今度のセットで登場する3枚目のケランのクリーチャータイプも人間、フェアリー、探偵になると予想します。そしてもう一つ、手がかりアーティファクトトークンを生成できるカードが再登場するようです。手がかりは2016年にイニストラードを覆う影ブロックで初登場したアーティファクトトークンで、2マナ払って生贄に捧げると1枚ドローできるトークンです。この時点でもなかなかに有用ですし、手がかりを探ることで誘発する能力など、手がかりを使って様々な面白い動きのできるカードもたくさん登場しそうです。そしてここからが私の予想なのですが、過去に登場したラブニカの銃のギルドに関連するメカニズムやカードを連想させるカードがたくさん登場すると見ています。そう思う根拠ですが、現在公開済みの赤白のカードである法の超越者オレリアとサバタゲル若者はどちらも3体以上で攻撃すると誘発する能力を持ちますが、これは過去のセットで赤白のギルドボロス軍に割り当てられていた3体以上で攻撃すると誘発するメカニズム大体を連想させます。もう一つ、操作の達人アルキストプロフとの持つ起動型能力で X 白青青を支払って起動する能力で、X マイドローと X10 ライフゲインする効果のものがあるのですが、これは起動コストから効果まで何から何まで白青のギルドアゾリウス評議会のカードであるスフィンクスの啓示そのものです。カルロフ邸殺人事件はラブニカ舞台のセットとして初の2色の組み合わせをテーマとしていないセットだと言われていますが、その代わりに過去のセットでのラブニカのギルドを連想させるカードがたくさん出るのかなと予想させていただきます。最近の MTG のカードセットではすっかりおなじみになってしまったブースターファンと呼ばれる越外カードやスタンで使えないカード群について話します。まず、不可能基本土地と銘打ってまたしてもフルアート基本土地が収録されるようです。ラブニカの風景を見下ろしたようなイラスト、うっとりするほど綺麗ではあるのですが、カードセットごとに出るいつものフルアート土地、僕にとって新鮮味がないことが乱発の証だと思う。とまあ乱発しすぎじゃないですかね。たまにしか出ないからフルアート土地は特別感があるのであって、特殊パックからアホほど出るフォイルとかもそうですが、出しすぎると特別感がなくなってしまうと思います。さらに事件もショーケース、拡大鏡ショーケース、大都市ラブニカカードなどの何が何だかよくわからないほど多くの種類の越外カードがまたしても出るらしいです。何度でも言いますが、近年の MTG のあまりにも多い越外バージョンはカードの在庫管理をするショップの負担増を招き、結果としてショップが MTG 取扱い終了する原因になっていると思いますので、私としては引き続き反対していきます。そしてもう一つ、スペシャルゲストと呼ばれるスタン・ヒリーガルの再録カードが今度も出るそうです。現時点ではモダンフォーマットを象徴するカードの1枚である衝撃の足音が公開済みです。モダンプレイヤーとしてはテンションが上がってしまいますが、カルロフ邸殺人事件からはドラフトブースターとセットブースターが廃止されプレイブースターに切り替わるので、衝撃の足音などの超強力カードをリミテで見ることになり、大味なゲームバランスになるのではという不安はあります。とはいえ、これはそっちの方がはちゃめちゃで楽しいという人もいるでしょうから、賛否両論ですかね。最後に現時点で公開済みのカードについてです。
魅力的なカードばかりなので、1枚ずつ紹介していきたいですが、それをやると動画の尺が到底足りないのと、すでに青黒家の食卓さんなどが公開済みカードはまとめてくださっているので、この動画では私が個人的に気になったカードをいくつか紹介していきます。まずはなんといってもこちら、稲妻の螺旋の再録です。赤白2マナで3点火力を飛ばしつつ3点ゲインする名カードで、モダンホライゾンが出る前のモダンではよく見かけたカードですが、今ではすっかり見なくなってしまった1枚です。スタンではちょうどペインランドがある環境にこれが追加された意義は大きく、またこれがパイオニアで使えるようになったということで、環境を変える1枚になるかもしれませんね。それにしても最近はモダンで下火になったカードをパイオニア向けに再録するのが流行りなのでしょうか。次にひよっこ捜査員、白の1マナ1に着地時に手がかりを生成するこのカード、下環境プレイヤーにはおなじみスレイベンの検査官の同型再販です。これでデッキに8枚詰めるようになりましたね。この手の1マナで着地時にトークンを出すカードが弱いわけがないのは、スレイベンの検査官が証明しているところで、内なる空の管理人、上機嫌の解体、そしてパイオニアで禁止解除された密輸人の回転翼機とも相性抜群です。もう1枚水青2マナインスタントで1枚ドローしつつ手がかりトークンを生成するこのカードは、4マナ2ドローのインスタントの実質的上位互換といえます。ドロースペルとして単純に強力なのはもちろんのことですし、アーティファクトトークンをインスタントタイミングで置いておけるということで、パイオニアやモダンの独創力系デッキにも採用を検討できるかもしれません。あとコモンなのでパウパーでも使えるみたいです。私はパウパーをやっていないのでコメントできないのですが、パウパープレイヤーの方にとってこのカードをどう見ているか、ぜひとも聞いてみたいです。他にも答えの要求、きらめく機械ドレイク、物好きな使者など魅力的なカードがたくさんあり、正式プレビューの開始が今からすごく楽しみですね。以上、カルロフ邸殺人事件の現時点で明らかになっている情報のまとめと考察でした。今公開されているカードだけでも今度のセットが魅力的なセットになるだろうと予想できますし、カードだけでなくストーリーも気になります。今回の事件の犯人は一体誰なんでしょうね。皆様はカルロフ邸殺人事件の公開済みのカードで気になるものがありますでしょうか。コメントでお聞かせください。今回の動画は以上です。ご視聴いただきありがとうございました。